さあ先頭6番のディアスティマ、リードを1馬身半から2馬身です。2番手13番サボーナ、ジョッキー手が動いて600を切りました。さあ外から進出14番サトノグランツが2番手から先頭へと並んでいく。4コーナーカーブ、7番のハーツコンチェルト横に広がって、さらに外から8番のブローザホーン広がって直線に入りました。今度は先頭7番のハーツコンチェルトに変わったか。内応戦14番サトノグランツ、2頭の追い比べ、その内からは13番サボーナを追ってきた。外からは8番ブローザホーン、4頭が横に広がって200を切りました。先頭わずかに14番サトノグランツか、外から8番のブローザホーンが抜けて、内から13番サボーナ、先頭は完全に抜けた。8番ブローザホーンゴールイン。